神戸ハーバーランドにある羽根橋です。愛称は羽根橋らしく羽根っこと言います。この羽根っこですが、羽根橋なのに全く跳ねません。その理由については神戸新聞ネクストの記事をご覧になっていただくとして、この動画では羽根っこが跳ね上がる貴重なシーンを紹介したいと思います。羽根っこの動作を確認する定期点検です。作業員が運転盤の上昇ボタンを押すと、橋の上部に取り付けられた支柱が上昇し、鎖で橋桁を吊り上げる仕組みです。このタイプの跳ね橋は、オランダなどヨーロッパで普及しており、正式には、平行四辺形跳開橋と呼ぶそうです。30年前の設置当時、人が渡れる歩道橋としては日本初、との触れ込みだっただけに、活用されていないのが、もったいないような気もします。あれこれ説明しているうちに、跳ね上がりました。所要時間は約2分、かなり短いです。跳ねっこが跳ね上がっている姿は、点検以外では見られません。橋梁マニアはもちろん、周辺の住民や観光客にも珍しがられるそうで、カメラを向ける人たちもいるそうです。確認作業が終わり、橋桁が降り始めました。跳ねっこが定期的に跳ね上がる日が、いつかまた、来るのでしょうか。